夜明けの遠くさ最高到達点にまで一気に駆け抜けていくから、yeah、麻痺して笑ってるんだろう。あの日も痛みも過去だから多分世界を敵にしながら崩れそうな足で踏みとどまる、yeah、あと少しだけ動いてくれ。チャンス目覚めの